はい、ソルデンでございます。今日はですね、お祭りですね。これはケバブ。トルコのね、美味しいケバブになります。これチキンですね。これ美味しいですか？美味しいです。ありがとうございます。美味しいみたいですね。あとソースはどういう味があるんですか？甘口、中辛、辛口、南口、東口、北口、西川口があるみたいですね。これキャベツ。はい。こちらは生ビールと、こちらジュース。缶チューハイ、焼きそば、おむそば、はい、焼きそば、おむそば、エビマヨ、唐揚げ、フランクルト。はい、いろんなものが売ってあります。はい、海もあるよ。ますね、今屋根にね。ちょっと料理投稿は、火曜日からやりたいと思います。それまではね、ちょっとお祭りに専念したいと思います。あ、これを取ります。お腹空いて買っちゃいました。それでは良かったと思った方はグッドボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いいたします。それではバイバイ。